さん、おはようございます。本日はですね、令和4年を迎えまして、より一部法人会、豊田会長にですね、このような形の中でお話をいただきまして、また、皆さんと共にですね、初めてお会いする方も、また、何度もお世話になっている方も、皆さんとお会いできたことに、これより感謝いたします。ありがとうございます。より一部倫理法人会はですね、農業セミナーは今回初めて、実はご用意いただきましたけれども、実は数年前に、倫理経営講演会に一度事業体験法でお邪魔させていただいた、経緯があります。その時は次の日にモーニングセミナーがなかったんですね。ですから倫理経営講演会だけお世話になりまして、次の明朝に実は帰ったんですが、その当時を振り返ってみますと、あの時は那須方面長が、こうして来ていただいた時に、私がまたレクチャーになってまだ2年目ぐらいだったと思うんですが、そういう形の中でご縁いただいて、またこのような形の中でご縁いただけるってありがたいなと、実はそんなふうに思っています。で、今日はテーマがですね、今日という命に感謝して気づいた宝物というテーマでいただいたお時間をお話しさせていただくんですが、皆さん普通宝物って言いますと、物流のものって皆さん思いがちになると思うんですが、実は今回ですね、ちょっと4年ぐらい前にちょっと大病をしまして、普段からですね、夫婦仲良くって教わってはいるんですが、なかなか思いと行動は皆さんいかがでしょう。うまくいかないのがなかなかいかない現状があります。そんな中で、病気をした時にですね、私の今こうやって皆さんに前で立ってお話をできる喜びを今感じるのは、その時は歩くこともできない状態だったんですね。ですからその時に支えてくれたのが、うちの家内が、名前が広島の広に子供の子と言いまして、ひろこって言いますけども、このひろこさんにですね、大変結婚して34年になるんですが、いろんな形の中で迷惑もたくさんかけてまいりました。あまりそれでは話しないんですけど、実は私は家庭内の実は前科がありまして、男性が皆さんそういった経験がある方が多いかと思います。私は前科3班でありましたので、ですからそういった経緯がありますと、普通は家内からいろんなものを提出されるんですね。で、皆さん今日ここにいらっしゃる方は倫理法人会に入るときは必ず会長何を押しますでしょうか。何を倫理法人会に入会するときは何を押して入りますか。ハンコ。正解です。実は私もそのハンコを押しまして結婚をしたんですが、離婚届を3回ほど提出されました。ですから人間はですね、そんな悪さをしていてもこうやってなんとかつなぎ夫婦生活をしていると、時に病気の時に、もしかしたら離婚してさえいたら今日のこのようなご縁はなかったんじゃないのかな、そんなふうな思いで、約2年半ほど面倒を見ていただいて、私は結婚して34年になりますけども、34年の中での年数の中で31年分ぐらいをこの2年半で一緒にいましたね。ですからいかに亭主元気で留守がいい、よく言えばそういう状況の中でまず自宅にいないんですね。それがこうやって帰ってくることができたので、皆さんに今日はプレゼントを持ってまいりましたので、これ実はですね、皆さんここに介入福飴ってあります。今はもう約かれこれ2年ぐらい皆さんコロナの関係で大変な窮屈な思いをしています。で、これ疫病対策というものを踏まえて、人はですね、必ず弱気にたたり目で必ず病気になるといろんな弊害が出てきます。そんな時に、人とご縁を結ぶためのものとして、今大変な状況の中に、コロナは退治することはできませんけど、皆さんの心で皆さんに救いの手を差し上げる、これも一つのおもてなしの展開で、開運福飴、こんな大変な時期だから皆さんに開運が開けるような、そして福が来る飴を持ってきましたという形で、今実は倫理法人会の宣伝に回っています。ですからこれはですね、こればかりでございますけど、皆さんに元気になれた次の証という形の中で飴を用意してきまして、でもう一つここに白い箱があろうかと思います。今日ちょっと自己紹介時間の関係で、走りますけれども、私は今ギフトショップお茶を製造する3代目の息子でありまして、でもう一つは今総裁業を差し上げて、20数年、会社を経営しているんですが、これ皆さん挙げていただきますと、これペンテルさんの非常にですね書きやすいボールペンなんです。でこのボールペンはですね、ここに会社の名刺代わりに必ず会社の電話番号が書いてあります。で私どもは、お客様から仕事のご依頼を受けるときは大概夜中であったり、